業績を大幅にアップさせ、一流の経営者を目指したい方必見。結果が出せる経営セミナーで解決できます。本気で良い会社を作りたい経営者のために一流の講師陣を揃えました。今回はヒット商品の本質、魅力や強みの見つけ方。人はあなたの何に魅力を感じるのか、人の強みを見つける方法についてお伝えします。アンビシャスグループ。